の話は、日本史の中に、見る奴隷制に関する、紹介になります。そして、前回の、ちょっとだけの予約なんですけれども、つまりその前回、一言で言うと 2,3 点を、思い出しましょう。1点は、まずその奴隷制論の研究史に関する指摘なんですけれども、いずれにせよ18世紀から生まれた奴隷制論なんですが、主に2つの柱、2つの観点から、いわゆるそのずっと、現代まで、見られてきたんですけれども、一点はその自由主義の産物としての奴隷制論、つまり啓蒙主義による、から生まれた自由主義は、自由を絶対なこととして、ので、自由のない奴隷という存在こそ否定すべきこととなっていて、で19世紀のいわゆるその廃止論につながります。そしてもう一つの、主な、見方は、いわゆるその、生産労働力としての奴隷、つまり、経済論的な、見方、あるいは、マルクス主義的な見方、です。つまり奴隷を、それは19世紀から、ありましたけれども、奴隷の定義について、奴隷を労働力として定義づけるといったようなところがあります。それは2つの系統ですね。ある意味ででもう一つあったのは、戦後になって一応植民地主義、植民地解放運動の一環として、奴隷制も利用されてきました。いずれにせよ、大体70年代まで、奴隷制論が存在する時から、つまり19世紀から、戦後の70年代まで、違う目的で、政治的に利用され続けてきた、奴隷制でもあります。で問題は結局奴隷は何であるかということなんですけれども、最近の先行研究によると、ちょっとそのやっぱり以前の解釈から一旦距離を取って、前回は2つの研究者の結論を紹介したんですけれども、結局まずその奴隷というような現象はどこもいつも確認できるものであって、で結局その生産の努力の問題ではなくて、法的な規定によって奴隷が成り立つというようなことも見てきました。そしてその奴隷といっても、いろんな違う奴隷がいて、その中に金持ちの奴隷もいたら、全てあり得るわけですね。でも面白いことに、それぞれの社会において奴隷であるかどうか、はっきりと分かってて、いわゆるその生活標準で、生活標準だけを見たらあまりその違いが、見えてない、としても、一人は奴隷であってもう一人は奴隷ではないというようなことは意外とそれぞれの社会によってはっきりであるということが、分かっています。つまり、そして、一応、奴隷を定義するためにとりあえずその示したい、定義として、法的な根拠、それから社会のあるそれぞれの社会の中に、その社会において、重要な次元から奴隷が排除されていること、宗教なり、家なり、それぞれの社会によってちょっと違うかもしれませんけども、その社会において根本的に、身分上の根本的な、側面から排除されて初めて奴隷になるという要素があります。そしてやっぱり所有権、つまり奴隷を物扱い
というような、見方も昔からありますけど、それも、最近の研究であまり、そういったような解釈は、なくなってて、いわゆるその所有権という見方よりも、支配権という見方の方が適切だというふうに、思われてて、つまり、主、その主と奴隷の間の、絶対的な支配関係があるということで、でももちろんその奴隷はいつも人間として認められて、そして、はい、人間として認められています。そして社会の一人として、つまり一人の構成員として、も、認められます。参考のまでアリストテレスの古典的な奴隷の、定義は、主の意思に、従うままにその奴隷の意思を無視して、つまり、従わせるということで、そう奴隷は主の道具になるという、定義を、打ち出します。そして、その中に、これから、今回は、日本史の中の、奴隷をちょっと、見ていきたいと思います。その前に、ちょっと、外れます。というか、その直接まだ日本史にならないんですけれども、実はその、聖書の中、旧約聖書の中の、奴隷に関する、有名な話がありますけれども、ヨセフの話、があります。創世記に出てきて、でちょっとこれから、読ませていただきたいと思います。創世記の第37章です。ヨセフはヤコブの息子にあたって、で兄弟たちもいます。要約します。つまり、その有名な話は、ヨセフは、才能のある息子であって、父に非常に愛されて、で、その結果、兄弟たちが彼を妬むことになって、嫉妬します。で、彼を殺すことを決意します。でも、兄弟の間に殺すべきではないという主張も出てきて、結局、その奴隷として、自身、その人を商いに、そのヨセフを売り渡して、で、エジプトの方で奴隷として売られて、その結果、エジプトでの奴隷になりますけれども、でもそのうち、ファラオン、非常に才能のある、方だったので、ファラオン、によって、注目されて、で結局その重用されて、そして最終的にヨセフは、その当時のファラオンの総理大臣のような役割を担うことになってて、そういうようなことです。でも、いわゆるその出発点はやっぱりその兄弟たちが自分の兄さんを奴隷として売りつけた。で、それは非常に忌まわしいことだというようなところから出発します。で、その日本での、いわゆるその奴隷に関する一番おすすめできる、本としてこの2つあります。まず、それは定番ですけれども、ちょっと古いんですけれども、70年代のものですが、読みやすくて、非常に、第一資料も引用されてて、今でもいわゆるその本当に、定番ですね。どうぞ。もうちょっと最近のものでもこれもかなり、この研究者は、いわゆるその牧先生という研究者は非常に有名な人なんですけど、彼はこれほど有名でもないんですが、かなりこれも、よくできてて、
これも、おすすめ、できます。で、私は最初、日本史をやったときに奴隷制なんて、そのあるなんてはよく、分かったんですけれども、たまたま、戦国時代の、いわゆるその文国法を読んだときに、いくつかの条文が、その不代についてでしたけれども、あるいは下人についてでしたけれども、つまり、下人不代の違う、違う主の間の違う主の不代下人の間の子供が生まれたら誰の主人のものなのかを、決める、条文があったんですよね。で、それはたまたま、見て、で、あれこれはなんだということで、奴隷じゃないという、で、奴隷だよということが初めてして、ちょっと、探りたいなと思いました。一旦、古代から、現代まで、ちょっと、どういうふうに、日本史の中にその奴隷制があったのをちょっと紹介したいと思います。まず、古代は、その律令がという基本法が、ありますけれども、律令は中国から導入されて、ちょっと、日本の状況に合わせて、変えられたところもありますけれども、で、そのまま、律令の身分制度というんですか、を、導入しましたね。で、その中に、奴隷制、先民、領民という区別になりますけれども、領民は良い人、先民はいわゆるその、貶める人、その汚れた人々、あるいは奴隷。その中に、いくつかの身分がありますけれども、ヌヒというものがありますね。ヌヒはまさに、奴隷に相当するものなんですけど、つまり、主のものとなってて、聖書制で、つまり相続される対象となってて、結婚の自由もなくて、で、主の、支配に完全に置かれているということで、で、もう一つあるのは、その主など、先民たちは、古代国家において、いわゆるその霊、つまり祭祀などから排除されていた身分ですね。そのまさにテスターの指摘している、いわゆるその一つの重要な次元から排除されている身分として、成り立つわけですね。つまり、古代では祭祀、そしてそれに合わせて汚れ、いわゆるその汚れた、身分、あるいは両方ありますけれども、そういったようなところから、そういう身分がありました。で、すべて後の、それぞれの時代の法律の中に、それは、いわゆるその、継承され続けてきましたけれども、あとそれぞれの時代の中に、呼び方とか変わったりしますけれども、でも基本的にそういったような存在が、ずっとあって、で、面白いのは、いわゆるその律令の大きな原則は、いわゆるその、領民を、つまり先民にならないようにされています。それは大原則ですね。主の売買、主の自身売買などは許可されてます。ただ、非常に、犯罪として、重く罰せられたのは、自由の人、つまり領民を、奴隷にさせるということですね。そしてその中に、時代にも、すごく、罰せられた人々は、やっぱりその領民を、拉致したり、あるいはその買ったり、して、いわゆるその人は着ないというような呼び方でよくありますけれども、で、他の人々にそういったような人々を奴隷として売る、そういうような人々もかなり罰せられたんですよね。で、それは、古代からあって、で、面白いことに、その律令はいろんな意味ですでに進歩だったという見方ができます。なぜかというと、そういったようなはっきりとした
奴隷制を規定することによって、乱れた秩序を乱すような、拉致などを防ぐメリットがあったし、で、律令でいうと、いわゆるその抜きの売買は許可されてはいたんですけれども、でもそれをすることにあたって、売券、行政からのいわゆるその証明書を発行してもらう必要があって、その割に、一応、国家が、ちょっといわゆるその制限を加えることができて、できたわけですね。もちろんその、強い、中央権力というようなところもありますので、そういったような強い中央権力から見ると、ヌヒなど奴隷という存在は、豪族の、いわゆるその権力を増やす存在でもあるから、そういったような、その主と奴隷の間に入ったりして、制限を超えたりすることによって、豪族の、乱暴暴力をも、防ぐところもあります。一つ、いわゆるその、どういうような、一旦ね、ちょっと、もう一つの詳細を、もう一つの、もう一点のちょっと、こだわっておきたいですけれども、どういうような、奴隷があるということは、基本的に、律令の中にも、大体世界中そういったような種類がありますけど、その戦争奴隷、戦争によって、あるいはその、混乱によって生じる、奴隷、あと犯罪奴隷、つまり法の罰として奴隷にさせられているという、あるいはその財務奴隷、そう、人質になって、あるいはその財務じゃなくて債務ですね、債務奴隷、つまり借金が、非常にあっても返済できなくなった挙句に、奴隷になるというところがあります。というような、奴隷の種類が、一般論として、あります。律令の中に一番、それぞれありましたけれども、日本史の中の一つの特徴は、見てきた限りでは、一番多いのは、やっぱりその、債務奴隷、や、あと、基金奴隷もできますけれども、そして、犯罪奴隷。犯罪奴隷というのは、基本的に、死罪、つまり重い、罪を犯した人に対して、死罪になるときに、日本の場合、冤罪制というような制度があって、つまり冤罪制によってその、死罪になる人の一族全員が死罪になるという、かなり厳しい、制度がありましたけれども、その制度をちょっと、和らぐために、その一族全員を殺さないで単純に奴隷化にさせる、それで犯罪奴隷というような形で、生まれました。なぜかそれは重要であるかというと、やっぱり、死罪は死罪でいいんですけど、その一族を奴隷にさせることによって、氏族あるいは家制度から排除されます。で、当時の社会において、カバネとかどっかの家に属しなければ、社会的に、もう、潰されたということになりますね。それはそれで、として、戦争奴隷について、それは日本の特徴ですけれども、比較的に、少ないんですよね。みたいですね、その数説的に言うと。古代において、資料は少ないから、あれなんですけど、でもそれ以降は、唯一その、やっぱりその戦国時代の、乱取り、人取りの時に、かなりの戦争奴隷が生じたし、あと、朝鮮への駅
の時に、それもかなりの、戦争奴隷が生じたと言われています。まあ、1万人みたいですけど、まあ、それはそれで。あと、そうですね。これは、一応、古代についてでしたけども、あとは時代が下ると、まあ、基本的に、奴隷制などは存続します。ただ、ちょっと、形は、中世になると、まずその、ヌヒという、言葉はまだ法律上は使われています。例えば、合成売式目の中にヌヒという言葉が使われてて、でもヌヒはあくまでも、法律的な用語となってて、でも実際、日常的な生活においても、ヌヒをほぼ言われてなかったと思われて、その代わりに、下人、下の人ですね、下人、あるいはやつこ、あるいは、あと、非民、いわゆるその、エタ、部落民の、なんか前身ですか、そういう、あと、下人と不代は、奴隷の身分になっていましたね。非民はまだちょっと違って、っていうかその奴隷制というよりも先民となってて、つまり汚れた、共同体、人々、この意味で面白いことに、それも、日本史を見て、発見したところなんですけども、つまり社会的に言うとその得た非民、いわゆるその現代のいわゆるその部落民の問題につながるものなんですけども、まあ、そういったような汚れ思想から生まれる、そういうようなものは本来ならば社会的に、もう非人というふうにもう人間ではないといったような見方になっていますね。本来ならばその社会的に言うとより、下ですけど、ただ面白いことにその共同体で、生活しているので、まあ、社会から排除されているものの結局そのいろんな職業を、いわゆるその汚れた職業あるいは、まあ、あと来線病、まあ、病気の人々あるいはそのネクラの人々とか、まあ、いろんなものがありましたけれども、あと芸術にいろんなものがありましたけど、でも一応その共同体的な生活は許されていて、で共同体で生活してたので、大体、ある種の特権、ある種の、自治的なところがあったんですね。とりあえずその普通の社会と関わらなかったら、平気ですね。奴隷の場合、もう全然汚れてない人々という観点で言うと、先民よりも上ですね。つまり社会の一員になりますね。非民は社会、身分外の身分になってても社会の外にいる人々なんですけど、奴隷は社会の中にいて、でそこが重要なんですけど、結局その奴隷、なぜいろんな研究の中に奴隷についていろんなことが言われたりするかというと、やっぱりその生活標準あるいは、労働力として見てるからもうめちゃくちゃになりますね。なぜかというとやっぱりその結局奴隷になるとき、お主次第ですね。良いお主がいたら、まあ、普通に、よく、生活できるかもしれないけど、悪いお主がいたらかなり、大変なことになることもあります。そういうような違いがあります。で、中世、はい、これは、はい、中世で、まあ、戦国時代の時に、まあ、いろんな、やっぱり乱れた、時代だったので、まあ、戦争でいろんな、まあ、そういったような捕虜、芸人、不代、まあ、いろんな出たりしましたけれども、あと近世になっていきます。まあ、近世はご存知のように、近世は非常に面白い、現象が、起きます。
まあ、あと、これはちょっとしなかったんですけれども、いわゆるその和光などももちろんで出てきまして、ご存知のように、まあ、海賊のような人々なんですけれども、その和光の人々は、まあ、それは全然いい方でしたけれども、もちろん、いろんな人々を拉致したり、見知る機能を求めたり、してきたわけですね。で、大体この中に出てくるのは、人身売買が結局注目されている理由は、人身売買をすることにあたって、売券、つまり、証明書などは作成しなきゃならないんですけど、いわゆる合法的に正当な理由で奴隷を売ってるよということを、それはみんな大切にしてたから、まあ、資料は一番多いわけですね、もちろん。で、その原則は、つまり、奴隷制と奴隷売買は普通に評価されてはいたんだけども、非常に厳しく、罰せられたのは、いわゆるその自由人を拉致したり、奴隷にさせる行為。つまり、例えばその自分の妻、自分の子供を売ることも罰せられてたわけですね。で、仲裁について一つ高い特徴的な現象を指摘しなければならないんですけれども、いわゆるその飢饉奴隷の存在です。それはまさに、北条泰時の時、つまり御成敗式目を敷いた、鎌倉幕府を敷いた彼ですけれども、非常に大飢饉が生じたわけですね。いろんな、もうとんでもない飢饉になって、もうほぼ2年何の収穫ができなかったような。で、その時、一時的にこれは原則を破ったという形になりますけれども、泰時はその飢饉奴隷を強化しました。つまり、死ぬよりも、自分あるいは自分の妻、自分の一族を売って、それで、いわゆるその餓死しないで生き残るということを許したんですね、一時的に。それほど状況はめちゃくちゃだったわけですね。で、面白いことにそれはすぐやらなくて、最初はまずその、部民、つまり、国民を大切にするという精神なんですけれども、最初はいわゆるその、水耕など、つまり米を、百姓に貸すことを促すために担保などをつけたりして、いわゆるそのウトク人、つまり金持ちの人々に、どうぞ、米を貸してください。もちろんその金を貸してくださいということは、コロナと同じようにいわゆるその、貸金金ということで、いずれか返済しなければならないんですけれども、そういう特別な状況なので、その返済の期間をちょっと延長したりして、ある意味で、正義を、秩序を守るために、一番視野に入ってたんですよね。シェリー、tu peux l'amener là-bas? Chérie, chérie. すみません。すみませんね。で、結局、その、水耕、つまりその、ローンの、を、やりやすくさせても結局、ためにならなくて、あと、飢饉奴隷を一度許可しました。で、あとは、状況は収まったときに、訴訟にならないために、その時期の、飢饉奴隷を問わないということで、裁判で受理しないということになってて、で、もう一つ面白いことに、それは鎌倉幕府がやったもので、機内の方で朝廷がその律令の原則を、守って、その飢饉奴隷を許可しなかったんですよね。でもその飢饉奴隷は前例になって、で、明治時代まで飢饉が発生するたびに、飢饉奴隷というものは、許可されます。本来ならば原則に反しますのに、なぜかというと、その自分を売るか、自分の妻、自分の一族を売るか、本来ならばそれは自由人を奴隷化にさせる行為として、禁止されてたんですけれども、でもその特別な事情で、つまり、ある意味でその一番わかりやすく言うとさ、やっぱり命の恩人になりますね、ある意味で。いわゆるその、戦争奴隷も同じような、考え方があるかもしれない。つまりその本来ならば、
戦争の場合、敵を皆殺しにするんですけれども、それをしないで、命を拾ったら、命の本人になるので、奴隷になってもらって当然だというような流儀だと思いますね。厳しいですけど、でもそれは昔の現実ですから、まだ厳しいですけど、でもある意味でその殺されるよりもマシかもしれません。で、近世になると、かなり面白い現象が起きます。つまり、近世になると、すべての身分制度が固まっていて、奴隷制とは存続します。そして、カースト制、いわゆるその富家職仙人も発生します。つまり、不大芸人の他に、あとその得た非民があって、が出てきます。でも面白いことに、それも、その先行研究によってもう直接的になりますけれども、つまり奴隷の数が、数字などはよくわからないですけれども、でも大きく言うと、17世紀の間に激減します。で、その代わりに、年季方向性に移します。つまり、サラリーマンじゃないですけれども、サラリーマンではないですけど、休業などはもしかしたら関係、後でちょっと紹介しますけど、関係ないんですけども、で、なぜかというと、それは面白いですね。なんか、徳川幕府になると、まずその戦争はもうなくなりますと。つまり戦争奴隷はなくなります。あとは、強制的に、全体主義的な、平和が強いられているから、それぞれの大名などは、あるいはその有力者たちは奴隷を持つかどうかによって自分の権力が増えるわけではないので、奴隷を持つメリットはないんですね。で、ここはちょっと、読みたいですけれども、そのオービウス・ソライ、1716年の間に、こういうふうに、読みます。それは、牧秀政の中の一つのですけど、5ページです。5ページの下。オービウス・ソライが、すみません、9法年間ですか、幕府の4人の諮問に答えて書いたと言われる相談の中で、政治の話ですね。不代についてこう説いています。不代は奴隷ということですね。不代というものは、和漢ともに縫う人として昔からあったものです。しかるに近年に、でかい奉公人が盛んに行われるようになり、奉公人が多くなるということで、不代、これはちょっと5時です。不代は武家には耐えてなく、田舎の百姓家でもほとんどなくなってしまいました。その訳を考えれば、不代は面倒なものです。家の中に生まれ出るから、養育せねばならず、成人しても、衣食について世話をしなければならず、我が家に属したもので外に行くべきところもないから、見放つわけにもならない。人柄が悪くてもしようがないからには、切り捨てるより他がない。昔の武士がそれぞれ事業所に居住していた頃は、衣食住につけなんとかなるし、悪いものでも、置いておくこともできた。しかるに部下がみんな、城下に居住することになると、そうはいかなくなった。でかい奉公人ならば1年限りであるから悪いものでも我慢はしやすいし、悪事があれば受け人に渡せば済む。年々に人が変われば気も改まるし、奉公人もよう慣れているから重宝でもある。こういうわけで人々は、でかい車を好んで昔からある不代のものを公正のためとか慈悲のためとか、何かつけて、
暇を出したから今では部下には副題者がなくなった。語形上の不義は百姓へも釣り面倒なことを嫌い、さっぱりしたことを好むようになり、副題はそんなに、でかい者よしと量感しての農家でも少なくなった。つまり、奴隷は生はしなければならないということで、いろいろ経済論的に考えれば、やっぱり都合が悪いとして、サラリーマンというかその奉公人の方が都合が良いからと、その創業、大業総来が言ってます。それは非常に近代的だなと言いましたね。いろんな意味で、今のサラリーマンはそういうふうにまだなってはいないんですけれども、やっぱりちょっと、そういうふうに近づいてるんじゃないかという気がします。で、最後に、それはあまり、深く入らないんですけれども、もう一つの現象は、生きりがありましたけれども、いわゆるその子を売る現象が非常に、昔、中世から確認されてはいるんですけど、江戸時代になると非常に盛んになって、そういうような人身売買はいろんな意味で、若い娘を限定になります。いわゆるその買収のために、両親が自分の娘を売る、という現象は、普通になってて、合法的で公的になっています。で、その結局、面白いことに彼女たちは、奴隷ではないということで、自由人のままなんですけど、その奉公人の、大体みんなの先行研究者は言っているのは、その奉公人の契約を見ると、もう奴隷です。っていうか、その全ての親の、権限がお主に譲られて、つまり、結婚を勝手に決めてもいいし、転売、つまり別のお主に、売ってもいいし、死んだら、責任を負わない、そういったような非常に厳しい、ことになってます。シェリで、それだけならマシですけど、一番、びっくりしたのは、そういったような自分の娘を売るという行為は、美化されてて、それは、高校の行為として称えられたところがあります。それは、読まないんですけれども、すみません。6、7ページの間に、これを、ちょっと、入れてみました。で、結局、最終的に明治維新になって、明治5年に、先民解放令と、ちょっと、名前はちょっと忘れたんですけど、売春解放令が引かれて、一旦その制度は廃止されます。面白いことにその廃止されたのは、いわゆるその海外からの、に対する反応ですね。何かのマリア・クルス号事件という事件が起こって、結局その、ちょっと怪しい、マカオから怪しい船が、交渉して、横浜で停泊しなければならなくなったときに、ペルーへ赴いたんですけれども、その船に、移民が乗っていて、いわゆるそのマカオからペルーへで労働契約が結ばれてて、で何か事件がなった。結局おそらく、半分その海賊で人身売買のようなものをやってた人だったみたいですけど、それはともかく、でも、事件になったのは一人の、
中国人が、逃げようとして海に飛び出して拾われて、で結局、その隣にイギリスの船もいて、その中国人を救って、日本、の、当局に渡して、で日本の当局は検討しないで船に戻して、でその翌、日に、イギリスの船からなんかその中国人が拷問されたということが判明になって、で一旦それで結局そのイギリス人が、領事などの問題でイギリスがそれは関係ないということで、日本当局に対してちょっと何かやった方がいいじゃないということようなことを言いつけて、で結局、そのまま、にちょっと操作して、そのまま船をペルーに行かせようとしたら、船に乗ってた中国人が訴訟を引き起こして、私たちは奴隷扱いされているというようなことで、あと訴訟になって船の主と中国人の間に、で裁判は日本の裁判でしたけれども、でその間のその時の裁判に一応その船の主が契約などを出して、これは全然普通の労働契約で問題はないということで、弁護士がまさにその売春の報告契約を出して、これは普通に昔から日本があって、これこそ奴隷的なのだから、私たちを裁くわけがないということで、相当スキャンダルになって、で2年後、その解放令が可決されて、でもいわゆるそのちょっと形を変えて、昭和32年までの最高裁判判決までそういったような子を売るという慣習は昭和32年まで続いたみたいです。はい。それでは、それはちょっと通史的になったんですけども、最後に、第2部、13ページ以降になりますけれども、ちょっとそういったような、歴史から何が教訓とかあるだろうかということで、面白いことにその問題はその奴隷制度ではないわけですね。奴隷制度というものは、啓蒙主義者までの時代までに、全然その問題視されてなくてずっとあったわけですけれども、でも面白いことにやっぱりその中に何か正当であるか正当ではないことがはっきりとしてたところがありますね。日本の場合、律令のおかげで基本法のようなものがあって、公、いわゆるその公のために尽くす部民精神、そういったようなやっぱり正義というやっぱり自然法的な観念がやっぱり観念というかその自然法的な部分が肯定されてて、で結局秩序を乱す悪行などを防ごうとしてたわけですね。現代から見ると現代的に見えるところもあるかもしれませんけど、いろんな意味でかなりそれでも良かったですね。で例えば飢饉奴隷は、ある意味で現実主義的に人々は死ぬよりも奴隷になった方がような、あるいはその自由人の奴隷化にさせてはいけないということはやっぱり基本的に社会の秩序を乱さないためだったと思われます。あと、公の守り。だから、日本の場合、それは、言い損なったんですけれども、大体その、古代から、例えばその妻あるいは兄弟を売る、という行為はかなり重く罰せられたんですけども、子供を売ることはそれほど軽い罰で済んだわけですね。なぜかというと、大体その親の権限の方が重視されてて、で、子供は一人前の人ではないということで、別にそういうようなところがあったかもしれません。それで、
それはまあ律令の中、そして日本史の中にそういったような原則があって、つまり、和光、海賊、拉致するようなものはずっと、犯罪だったわけですね。で、このように、人を商うということも基本的に犯罪であって、もし売買するのなら、主から主へ行政を通じてという経由だったはずですね。これは例えばある意味でイスラム圏、まあ大きな違いは、それは比較しづらいところなんですけれども、それはでも非常に事例として面白いところですけども、大体日本の歴史は日本国内だけの歴史になっているから、外部との関係はないんですね。内部、外部ですね、外とのほぼ関係はないということで、大体後でこれからちょっと紹介しますけれども、つまり日本での奴隷や仙人は内部で、生み出したわけですね。でも外部から輸入しなかったわけですね。で、ちょっとそれと、まあ面白いなと思ったので、やっぱりヘブライ人の立法の中にやっぱり奴隷に関する規定も、かなりあります。その13、14ページに、まあ、ちょっと漏れがあるかもしれませんけど、おそらく全てがあるかなと思ってて、旧約聖書のモーゼ立法、モーゼ立法は、やはりエブライ人にとって旧約聖書において、まあ、律令のような基本法典であったわけですね。まあ、2つの章が基本的にあって、まあ、第2法の書とレビ書。まあ、なぜ第2法の書というと、まあ、モーゼの立法なんですけれども、それ以前にも、天主からの、法があったということで、でも、口頭で引き継がれたということと違って、モーゼになって、書かれた形で、成文化された形で、天主から預かったということになっています。レビ書は、レビは、司祭の族、司祭の一族なんですけど、祭祀などに関する、あるいは汚れ、払いに関する、規定などです。で、面白いことに、やはり、日本史の中に、そういうようなものもあります。それは、直接、結論から言うと、イスラエル人同士、ヘブライ人同士に、奴隷制を根絶しようとするところと、奴隷がいたとしても非常に、よく世話するような形でしなければならないというところが、というような特徴が見られます。まず一つの規定において外人からの借金を、一切してはいけないというところがあって、逆に外人への貸金をやってもいい。それは面白いですね。やっぱり債務ですね、借金などは、奴隷への一歩でもあるという、やっぱり債務奴隷がやっぱりいずれか生じる、歴史の中に生じるのも、そういったような悪循環ですね。借金は借金で。あともう一つの規定は、その奴隷年金法になってて、イスラエル人だったら、最大6年、になって、7年目は解放すべき。つまり、今回は年金法になりますけれども、それを制限する。イスラエル人同士。それはイスラエル人同士。あと次にもありますのは、もし逃亡した場合、ある奴隷が逃亡した場合、別の人に元に来たとき、その奴隷をかばうべきだということで、元の主に返すべきではない。これは、例えば、日本の法律の中の大きな違いですね。日本の中のは、基本的に逆です。ただ、10年以上、元の主が何の文句言わなければ、おさらいになって、新しい主の奴隷になるというような
ものが、それはなぜかというと、やっぱりその、昔、総書を防ぐため、ちょっと忘れるためですね。なんかその何かあったとき。あと、まあ、イスラエル人の拉致は、まあ、資材、まあ、それはまさに自由人を霊感に接することは、まあ、外国人へのもてなし、それは直接奴隷と関係ないんですけれども、面白いことに、やっぱりその外国人は基本的に、そう共同体の外にいる人々は、まあ、奴隷に相当されているというところがあって、例えばその外国人へのその期待の中になぜそうすべきかというところがあって、なぜそうべきかというと、その、ヘブライ人たち、あなたはエジプトで奴隷、そして外国人だったことを忘れないでください。だから、自分、外国人や奴隷を、あまり、悪く、しないで昔はあなたたちも奴隷だったからというような、正当化になりますね。あと、同罪刑法も、設定されます。つまり、いわゆるその、人を殺したら殺されても大丈夫です。それは合法的。でもこれも大きな、例えば律令の中の、そして日本の法制審の中の冤罪性の否定になりますね。つまり、そういったような旧約書の前の大体の社会を見ると、やっぱりその、仇討ちですか、冤罪性ですか、つまり、例えば一人を殺したら一人だけを殺されるだけで済まないで、一族全員を殺したり、そういうようなことは普通だったわけですね。それは大きな、まあ、進歩だったかもしれません。現代から見ると厳しいに見えますけれども、当時の社会でいうと非常に、暴力を防ぐ一つの規定だったわけですね。あと、まあ、他にいくつかあって、まあ、例えばその、まあ、女奴隷と結婚したら、まあ、そういうような、あと娘を売ることは禁止されています。そのなんか条文一つあって、娘を買収のために売ることは禁止されてて、これは面白いというか、そのまずそういうようなことがあったことを示します。だから、まあ、はい、はい。で、だからこれを禁止する必要があって、でも、で、日本史の中になぜかその江戸時代になってから、これは逆に正当化されて、正当化、美化されたところが不思議です。まあ、これはいいとして、あと、ちょっと違います。あと50年ごとに全体的な奴隷解放も、命じられています。いわゆるそのジュビレーというんでしょうね。つまり、はい、50年ごとに全てをおさらいにするという。はい、あともう一つ、その国内であるイスラエル人が生徒にも、外国人の奴隷になったとき、永遠に取り戻すことができます。つまり誰かがイスラエル人なら、そのイスラエル人の奴隷を買い戻そうと思ったら、その主がそれを、戻すべきですね。でも大事なのは、その面白いことは、いわゆるその廃止論のようなものではなくて、生徒に奴隷だったら、もちろんその主へ、金を出すのは、正義の最低限というようなところもありましたね。まあ、それはそれいいとして、で、最後に、やっぱりその、まあ、これは次回への、結びでもなりますけれども、なぜ、結局その、カトリックになった、国々、特にその西ヨーロッパだけでは、まあ、先民などはもう古代ローマなどではすでになくなってたはずですけれども、ほぼ、まあ、古代ローマは確かに、でもさらにその、まあ、特に病人に対して、来戦業者に対して、でも奴隷もなぜなくなったかというと、
やはり、福音は、いろんな意味でその、カトリックの国々の基本法だったわけですね。そういうふうに、見られていたし、で、フランス革命、フランスの場合、フランス革命までにそういうふうになってた。で、そこでの原則は、いわゆるその、ここに載せたんですけれども、植えていた時に食べさせ、そういうような有名な地区がありまして、そこから生まれるのは、植えている人々に食事を与えて、服のない人々に服を与えて、で、それは無料でですね。その無料というか、それは、以前のどこでも、ありないスキャンダルなことですね。それで制限を破るから、本来ならばね。で、そこも、その福音の登場によって、そういったような正義を世俗的社会から霊的の世界へ移されたところがあってそれで一つの原因だと思います。もう一つはもちろんその、いわゆるその愛徳の法ですね。それは法です。それは理解しづらいかもしれませんけれども、イズスは掟として紹介していて、つまりすべての心、すべての霊、すべての知恵を上げて、主なる神を愛せよ。これが第一の最大の掟であって、で、第二のものをこれと似ている、隣人の自分と同じように愛せよ。すべての立法は、と預言者、すべての立法と預言者はこの二つの掟による。ということで、これは規定ですね。そうすると、命令ですね。一、天主を愛せよ。で、同じ規定になりますけれども、ちょっと言い方は変わって、隣人を自分と同じように愛せよ。そこから、やはり、現代でもまだ、これからどれほど長く、存続するか分かりませんけど、まだいわゆるその、現代的な、いわゆるその、なんか、拷問とか、人は着ないとか、人身売買などはひどいなというような、と思うようなところは、福音から生まれたではないかと、見ています。これは結びで、次回は、主に日本史における、キリシタンと奴隷の問題、人身売買の問題をちょっと取り上げたいと思います。ご清聴は